とっておきトーク。26日は国際カワウソの日です。カワウソに興味を持ってもらったり考えてもらったりする日として定められました。この日は世界中の動物園や水族館でカワウソの催しをしているんですよ。コツメカワウソの名前の通り、指先には小さな爪がついています。水かきもあって泳ぐのがとっても上手なんですよ。ほら、泳ぐのがとっても上手でしょ。とっても遊び好きでいろんな行動をします。飛んだり跳ねたり噛みついてぐるぐる回ったり、力強い顎でパワフルに遊んじゃいます。コツメカワウソは見た目や仕草が可愛らしいので、ペットやカワウソカフェで人気があります。そのため密輸として持ち込まれることがたくさんありました。2019年にワシントン条約附属書1に掲載され、国際間の商取引ができなくなりました。カワウソたちは近年マングローブ林が壊されてしまったり、密輸によって絶滅の危機にさらされています。ご存知の方も多いと思いますが、日本にもニホンカワウソがいました。1977年以降見つかっていません。もしかしたら絶滅してしまったかもしれません。でも私は生きていてくれたら嬉しいなと思っています。とても好奇心旺盛で活発で元気なカワウソたちをぜひ動物園でたくさん見てください。カワウソと人との関わり方を考えていただけたら嬉しいです。